レッツリーライフ、どうもハルキです。今回はですね、久しぶりにガチャガチャなんですけど、お前らウームっていうのは知ってるか？オーケーオーケーオーケー、ウーム知ってるやつはオーケーだ。ウーム知ってるやつはもう残ってくれ。次の質問だ。お前らガチャガチャって知ってるか？だいぶ減ったな。お前らだいぶ減ったな。ウームとガチャガチャを両方知ってるやつは、まあ、世界の70億人中、まあ、7万人ぐらいしか言われないと言われている。俺の登録者が4万5000人だから、だいたい俺の登録者で言うと、まあ、3人に1人ぐらい知ってるってことなんだな。というわけで、ウームとガチャガチャを知ってるお前らに今日は朗報がある。ウームガチャ出ましたー。やったー、やったよ。ウームが好きでガチャガチャが好きなそこの君、それは僕です。はい、というわけでですね、まだ未発売なんですけど、この前事務所に行った時に、3月末ぐらいに事務所に行ったんですけど、置いてあって、ガチャガチャか、ウームガチャっていうのがこういうのなんですけど、こういうのが置いてありまして、やるしかないなと、まあ、ガチャガチャ系 YouTuber の俺からしたら。というわけで、今回はここに9回回してきたんで、こいつらを開けていきたいと思います。やっていきましょう。一つ目こちら、パカッ。おー、これは、あ、すごいわ。わかるよ、みんな多分これすごいわかると思うんだけどね。ぷよぷよボールです。ラインナップ見ていきたいと思います。ウームガチャ、はい、びっくり炭酸キーホルダー。まあ、いわゆるメントスコーラってやつですけど、大人の事情で名前が使えないので、びっくり炭酸です。浴槽トロールキーホルダー。スライムを使えなかったのか。マジか。大変だな、大人の世界って。そして禁断のサイコロトーク。あ、これはね、これは結構実用性がありますよね。膨らむプチプチボール。あ、これプチプチさんかな？これプチプチさんですね。プチプチさんがついにウーム公式の商品になりました。膨らむ、ん？フクラムザウルスですね。これはそんなに興味ないですね。はい、一つ目はこちら、ぷよぷよ、あ、じゃあ、じゃあ、プチプチボールです。ちょっと他のガチャガチャを開けてる間にこいつ水につけてみましょうか。はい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 、料理番組でそれっぽい材料とか入れるときに、無駄にそんな入れる必要あるかなーってときに使われるボールっぽいお皿を持ってきました。あるよね、なんか砂糖とか別に器に入れんでええやんっていう。ちょっと入れてみたいと思います。これ本当に膨らむのかね。 Go。見えづら、上から見たらすごい綺麗なんですよ。うん、無理ですね、見えないですね。これは一旦ここに、じゃあ、どこにしようかな、ここら辺に置いておきます。さあ、2個目いきましょう。あ、待って、てかね、若干中身が見えるんですけど、プチプチボール、プチプチボールが結構出ました。テープが取れないよー、本当にね、本当に俺ガチャガチャは好きだけど、このね、テープが取れづらいガチャガチャは大っ嫌いだからね、俺。プチプチボールなんですよ。まあ、またこれも入れますね。あ、待って、もうすでに大きさが変わっている。さっき入れたやつとちょっとだけど大きさが変わっている。9回回したんですけど3個出たんですよね。ほら、3つ目、これも入れましょう。おー、まあこんな感じですよね。てか、何気に危なすび、何気に人生で初めてプチプチボール、まあぷよぷよボールやりますね。じゃあ次行きましょう。これはね、もう見えてるよね、ちょっとね、軽く。はい、パカリ。これは禁断のサイコロトークです。あ、決してあの禁断ボールではありません。すいませんでした。あー、出た、この袋閉じてるパターンだ。こんな感じです。ウームのロゴが入ってて、話すことが入っ、はい、はい、今日どうした、今日もどうした、まず滑らない話、初めて丸々した話、おー、ちょっとエロい、イライラした話、恋の話、うん、聞きたいね、みんなね、悲しい話。まあ、禁断ではない、禁断ではないね。禁断を名乗るならもうちょいさ、攻めないと。例えば、初めて人を殺して、すいませんでした。はい、これが2個目ですね。これはね、1個、違う、これ2個出たんだ。いや、禁断のサイコロトーク2個はどうすんの、同時振りする感じ、それともあれ、合コンとかで持っていた時の呼びよう。いらねえわ、お前、合コンでウームのこれ持ってくやつ絶対持ち帰れない。どことなくなんかマリオのハテナブロック感は醸し出してますけど、こいつが2個です。パカリ、お、来ましたよ、大人の事情で名前が使えないガチャ。おー、いいですね。びっくり炭酸キーホルダー、こちらです。ここら辺が主にびっくりしてます。で、まあロゴはウームと、ウームからこういうドリンクが発売される予定はないんですけども、今ね、キーホルダーというわけでボールチェーンとこういうプレートがついてます。ここね、なんとも言えない、透明とも言えない薄汚れた BB 弾。まあ、このびっくり炭酸キーホルダーがね、3つ出ました。いや、もうちょいさ、あったじゃん。
もうちょい、あ、違うわこれ、あ、これ違った、ごめん、みんな違った、全然違った。これあれだった、フクラムザウルスだった。フクラムザウルスって流行ったっけ、俺あんまり記憶ないんだけど。びっくりタンさんもこの禁断トークもプチプチボールも流行ったけどさ、なんかでっかくなる系の恐竜のやつって流行った記憶俺ないんだけど。青と青いステゴサウルスと緑のプテラノドンが入ってました。こっちが2個目のびっくりタンさんコーラです。お、あ、すげえ、あ、すげえわこれ、すげえギミック好きだった。メントス入れたらこうなんだ。あー、すごいわ、結構いくね。もうここまで行ったらもうここまで行かないよね。あ、でも違うか、こう、こっちが第一形態でこっちが第二形態か。おー、すげえ、さすが300円。で、今回俺が一番楽しみにしていたこれスライムですよ、要は。オープン、うわ、なんかす、あ、おー、すごい、お風呂とスライムがちゃんと入ってる。いや、スライムこれ絶対あれじゃん、取り出すのめんどくさいやつじゃん。お風呂はね、いい、お風呂の方が好き。あ、待って、素晴らしい、素晴らしいよ。お風呂に蓋がついてる、ほら、お風呂に蓋がついてるからスライム入れてキーホルダーにしてもうこぼれなくなってるんだ。あ、すごい、入れますね。スライム触んなんて何年ぶりだろう。あーあー、スライムの材料も買ったんですよ、いつかやりたいと思います。また多くない？多くない？ちょっと多くないですか？多いな、多いな、ちょ、だいぶ、だいぶ容量オーバーです。ちょ、ちょっと待ってくれ、待ってくれよ、お、助けて、助けてくれ、助けてくれ。大体ぴったりかと思うじゃん、こういうの。あ、でもこれあれだね、巨大なスライム作りたくなる気持ちもわかるわ。はい、できました。なんか違うな、なんかこんなパンパンに入れたらちょっと面白くないな。写真はこうちょっとさ、波打ってんのよ、俺の見て、バターみたいになってんの。ちょっと違うなこれは。あ、最後締める前にちょっとぷよぷよボールたちの変化を見てみようと思います。こんな感じです。うわ、え、なにこれ、うわ、これなんかザラザラしてる。え、なんか表面からすごい取れるんだけど、何かが。お前、お前やばいな、お前やばいな、ちょっとお前もだろどうせ。うわ、やば、お前らは、うわ、すご、え、すご、これがマックスだと思う俺、多分ね。普通に売られてるやつよりさ、明らかにちっちゃいから、これ以上大きくなること、あ、でもどうなんだろう、わかんないな、やったことないからわかんないんですけど、とりあえずちゃんと膨らみます。でもプチプチっていうぐらいだからそんなに大きくならないんだろうな。おー、はい、というわけで今回はウームでまだ未発売、今後発売されるかもしれないんですけど、ガチャガチャを9回やった結果でした。いや、まあ300円でね、ちょっとガチャガチャの中では高い方だとは思うんですけど、まあこのスライムが入っていたり、お風呂が入っていたりね、実際に膨らむぷよぷよボールとか、こういうザウルス系のやつが入ってたりとか、メントスコーラ、あおっと、びっくり炭酸はこういうねギミックがあったりとかね、こういう実際に使えるようなサイコロとかで結構遊べるガチャガチャだと思います。やっぱね、世界に遊び心をっていうポリシーを掲げてるブームなんで、そこら辺はしっかりしてるなと思いました。何様だよ。というわけでね、個人的なお気に入りはこれですね、スライム風呂ですね、これが一番いいなと思いました。というわけで、一般販売されるかはわからないんですけど、皆さんもまあされたら、されて見かけたらぜひ1回ぐらい回してみてくれてもいいのかなと思います。それでは次回1リットルのスライム作ってみ次回1リットルのスライム作ってみたでお会いしましょう。それではじゃねば。